はい、乾杯。Okay, looking good. We're getting there. この酒屋さんの一角にあるレストラン、お食事どころ。なんていうお店？グラムキッチン。グラムキッチン。うわ、気になる日本酒がいっぱい。甘酒、あ、甘酒も気になるね。あの、ここの甘酒美味しい。あ、本当。体にいいかな。これアルコール入ってるやつかな。ノンアルだからって書いてある。あ、本当。あ、らっきょうがある。美味しそう。うわ、この梅干しなんか気になる。手作り？あ、ここの？へえ。わあ、もうできてる。すごい美味しそう。うわあ。あ、発酵食品の専門。そうそう。うわあ、いい香り。お酒飲むの？なすねちゃん。飲むけど飲めんやろ、運転誰が。あ、そうやった。あ、梅酒がある。あ、プリンとかもあるよ。美味しいんだよ。本当？買って帰りたいね、いっぱいね。あ、プリンでしょ。お土産してやろうかな。うん。なんかこんなのも気になるけど。ピーナッツ。ここの本当に美味しい。本当。うわ、なんか気になるのがいっぱい。ほうじ茶まであるよ。ほうじ茶大好き。ほうじ茶美味しい、ね、これかな、美味しいんだよ、どれか。あ、玄米のコーヒー、うん、なんかね、ちょっとあれだけど、多分美味しいんだよ。私はこれをよくモリンガを買って、うんうん、あのヨーグルトとかあんなのに入れて。最近よく聞くね、モリンガ。体にいいね、免疫力とかとか。うわ、超美味しそう。美味しいに決まったんだよ。しなごき、あ、地元で作った野菜を使って、素敵。あ、バターも入れてくれてありがとう。練習、いただきます。うわ、すっごい。これでまた追加とかできんやろ。すごいね、結構だけどね。うわ、ドレッシングを、あ、はい、はい、なるほど。私は大根にしました。なすねちゃんは何だったっけこれ。おから鶏ミンチ団子だ。うわ、これはヘルシーだね。これ体にいいしょ。うわ、こういうの食べないと日本に出かけたらね。日本酒もふんわりしてます。うわ、すごい嬉しい。オクラつけたんよね。オクラはね、うん、オクラの醤油漬け。ただの醤油だけ、うんうん、先にね、ちょっと あ, のあれを使用して、うんうんうん、水分ちょっと出して、うんうん、じゃあ食べた。醤油だけ、また醤油も美味しい醤油よね、あの醤油ここのね、うん、ね、家にあるような醤油でつけたら食べる。こうやってつけたらさ、ちょっと保存効くし、うん、ね、うん、そんな保存、あの、僕らね、結構大量にね、いただいたけどね、そうしたらこう私も冷凍とかしたりとかしよった夏場はやっぱ冷凍してもらったらね。漬物がね、したら結構ね。うまいもん。うん。この中でもうほら。うん。夏場までは。ご飯も美味しいね。普通にご飯も美味しい。ご飯も美味しい。でも、知らない。これ3つは別に入れて、あ、うん、今風でちょうど、うん、今日は三井寺に来ました。失礼します。このボールを買って、穴に悪い気や願いを吹き込み、うん、そしてあそこに投げると。はい。ずれ
か。ずれた、なんで私チロルに来ました。あっちが工場で隠れんでいいよ。でこっちにアウトレット、はい、並んどるよ。チロルのアウトレットショップに来ました。ちょっと待ってます。香りがよいしょ。いちごミルクと甘栗チロル箱買い。 Okay, so today Sophie and I are going to have some fun. We are going to do a gingerbread mansion and we each got our own. So just pouring it open now. Comes with all the parts as you'd expect. A lot of icing, a lot of different sizes. This is nice.Usually when we get them, they're not frosted and everything, but this one's actually already frosted to the piece of all together. And together, so all you have to do is put up the decorations and enjoy the good part. So, ready to have some fun? Yeah. So I'm just getting started. Sophie's just getting started. And, ooh, she's doing the snowy rooftop. Nice. We've only got a million more steps to do, so. Okay, here's the status update. This is Papa's.So a lot of work to go. And we need tweezers. This is Sophie's. Okay, I've done more decorating, but she's done a lot of the heavier lifting. So, okay, looking good. We're getting there. Okay, so Sophie and I just finished the gingerbread mansions. Say hi, Sophie. Mama. And say hi, Momo. Oh, Momo. Momo just got a haircut today. I think she looks adorable. Sophie said she kind of looks like a rat, but I think that's very mean. Anyways, okay, back to the mansions.The first mansion, very well done. It's got two gingerbread men with different color mouths and hands. It's got two different Christmas trees, very pretty. And a lot of decorations on the house, including gingerbread men on the roof, along with the, I don't know what you call those, gumdrops. Yeah, gumdrops. Gumdrops, very pretty. Or, you know. I like it a lot. Then there's this one, which is just okay. Yes, this is mine, I know.It's got pretty decorations on the roof, in my opinion. I didn't decorate the front as much as Sophie did. My sidewalk is a little better, though. But that's, I created the sidewalk. I know. Sophie made it, actually. She made my sidewalk. So I've got a cool tree, not as good as Sophie's. And then I've got a gingerbread man wearing a hockey mask. And that looks like he's ready to go. And, yeah, anyways. Okay.So that is it. We are done. Another year of fun gingerbread mansion making. So it was a good time, right? Okay, say goodbye. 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 あ、まだ紅葉が綺麗ね。綺麗ね。うん。あ、この道素敵。下の方は山に入ってきました。遊楽園です。わ、素敵な佇まいよね。じゃあ開けて、出ないように。はい、滑りぞ。わー、綺麗。わー、素敵。カメミツ、すっぽんすっぽん。いろいろあるね、うん、フレンチトースト、ね、ほら上は行かれんじゃんね。靴をね、あ、行けるっぽいよ。ちょっと待って、こっちもあるよ。へえ、あ、器もね、うん、わ、なんかこの猫気になる。この辺も全部園田さん。外も綺麗。お母さん捨てなさいって捨てさせられそうになった。怒られてるやん。なんか可愛いね、ちょっと。ねえ。いや、こんなのさ。あ、可愛い。可愛い。見てこの値段。え？100円？お母さんにお土産で怒られるやん。100円？
ねえ、こんな素敵なのに。可愛く、ねえ、可愛いね、こんなの。うん、すごいすごい、綺麗けど怖いね、ちょっと怖い、私急、階段急やった。うわ、2階も素敵です。うわ、あ、やっぱ景色いいじゃない、上の方が。うん、うん、焼いちゃって、お、10言った。これを、黒蜜、あ、黒蜜と、あ、みたらしあるよ、みたらしあんも、あ、ね、ときなこで、抹茶、うん、おしゃれじゃない。で、ぜんざいで焼きます。焼いて入れるよね、うん、はい、お餅焼きます。あ、少しちょっと来た、なんか来たような、うん、結構時間かかるよね、焼くの、うん、でもいい、気長にね、気長にね、うん、こっちのは多分もっとかかると思うね、硬いお餅だから、硬いお餅だ はい、栗ゼリーになります。かわいいめっちゃかわいいありがとうございます。これ外す、あ、これ、あ、わかった、あ、わかった、じゃあ、うん、これ、そうそうそう、栗落としたよ見たよ私じゃないよいや、おいしい、うん、もちもち、白玉ね、お、大きな栗が入ってる、甘露煮が、食べなさいこれはちょっとここぐらいから食べないけどね、うん、うん、やっぱあれよね、向こうに行ったらあの国産の栗じゃないよね、うん、うん、ね、もちろんもちろん、隠れてきた、これがなんかやっぱ安いもんね、こっちであのほら、うん、そういう栗とか野菜とかなんでも、うん、作ってる人が多いからね、うん、栗のクリームだった。喉詰めたら叩いてね。分かった。さあ、いい感じになったので、ぜんざいに入れますね。はい、豆乳。わ、ジュッ。うわ、ジュッって言った。はい。気持ちいい。ここ、何川？この先が恩賀川になるよね。この辺コスモスとか咲いたら咲く？ああ、咲くね。ああ。こっちは何料理屋さん？小料理。え、なんでこんな、こんな置物が。おがまんよ、不思議。お賽銭、お賽銭あげてる人がいい。で、今日行くのはあっち、お寿司屋さん。はい、何寿司っていうの？寿司まん寿司まん、うん、はい、寿司まん、はい、小学校からの友達のお店。握り、握りのセットとか、うん、釜飯のセットとか、はい、いろいろ、うん、いいと思います。はい、立派です。こんにちは、久しぶり。はい、寿司握るん？寿司握ってくれるん？ありがとう。私お寿司にしよう。あ、でもお寿司にしようかな。あ、こっち。あ、いろいろあるね。うん。迷う。ビール。あ、もう、もういいよ、もういいよ、そんな飲めんよ。上まで綺麗に入れ、はい、入れてくれる、入れる、入れる、はい、ちょっとここ置いて、今あったかい、暑い、大丈夫ですね、うん、あったかい、はい、大丈夫か、はい、大丈夫です、はい、わー、美味しそう、もうこれ止めてありがとう、うん、やれんさん飲みよう、いや、飲まんよ、全然本当、うん、全然飲まない、甘いものばっかり、うん、うん、と牛乳ね、牛乳、牛乳、茶碗蒸し、わ、いい香り、うん、お醤油、お醤油です。え、これ、これお醤油いいのかな、これここ、あ、そうなの、そうよね、うん、そうよね、うん、もうから日本のシステムが、あなた、なんか江戸の寿司っていうのかな、何からいこう、うん、から行こうかな、貝やった今の、あ、これね、うん、
か花井くんが握ったんかな。そうと思う。もう食べちゃったけどすごい美味しかったです。たたき。But I can pretend.